今日も始まりました。このポッドキャスト復習コンテッペイ、ゆっくりゆっくり日本語の復習をする、大丈夫ゆっくりで、そんなに急いでも意味がない、ゆっくりだけど着実に自分の勉強を進めろ。俺は誰の言うことも聞かない、俺は誰のペースにも合わせなくていい、そう俺はいつも自分のペース、俺はゆっくりゆっくり着実に自分のペースで勉強をする、それでいい。問題は人に合わせることではなくて、自分に必要なことを知るということ。そういう自分のスタイルを持っていれば必ずたどり着く目的地、自分の行きたい場所。今は行けない場所がたくさんある。行きたいなあ海外旅行、でも今はコンピューターの中でどこにでも行けるじゃない、ズームとかスカイプで話せばいいじゃないって。違う、俺は実はそう思わない。もちろんスカイプやズームは便利だけど、これはあくまでオルタナティブ。もし会うことができない人と話すにはとてもいい、だけど本当は会った方がいいって思うのよ。その意味わかってる？たくさんの人が言ってる。いいじゃんオンラインだけで、僕はそうは思わない。生活で大事なことは人と人とのコミュニケーション、人と人との関係性だって。僕たち社会的な生き物、人、人というのは他の人と会って他の人と一緒に生きていく、それって大事でしょ。無人島で一人でいい？そんな性格は悲しい、俺そう思っちゃう。引きこもりになる、なりたいって思って引きこもりになってるやつなんているのかよ。やっぱりみんな外に出て人に会って仲良くして喧嘩して仲直りしてまた喧嘩してまた仲直りして、そうやって僕の子供と同じみたいに頑張った方がいいと思います。